どうも、キゼナです。今回はマインクラフト、をやっていきたいと思います。すいません、ちょっと簡単ばっかりで申し訳ないです。今回は生放送でお送りしたいと思います。皆様よろしくお願いします。で、今回いつものごとくミニゲームで、バトルの参加をやっていきたいと思います。さあ、どんな人がおるか、ちょっと楽しみですね。では、行きたいと思います。レッツゴー！ダメだな。誰も VC チャットやってくれない人が多いから、まあ、そんなんじゃ面白くないんで、また別のワールドに行きたいと思います。これだな。よし、次は誰だろうな。楽しみだ。すげえ世界だな、これ。けど、VC はやらないと。すげえな、これ。これ景色見てるだけでもすげえぞ。ほらほらほら。こんなん作れるか実際に。すげえな、これ。まさに神殿ってか。まあ、ワールド的には悪くないところなんですが、残念ながら VC チャットはつけてる人はいませんでした。なかなかいないんだな。どうもって言ってくれてる人もいないのかなと。ピンクさん、しかも、じゃなくて、赤ちゃんとか、黄色さんとか、それをちょっと期待してやったんだけど、なかなか来ませんな。まあいいや。とりあえず参加します。さあ、どういうのが出てくるやら。は見えにくくなる。フォーシーどうもどうも。あ、どうも。皆さんどうも。YouTube で生配信してるキズナです。どころじゃないって。どうもどころじゃないんだけど。そういうこと？ちょっと大変な思いしてるってこと？そう、やばい。やばいか。そっか。やられたか。ちなみにこれなんですが、動画収録されています。しかも生放送で。ちょっと。びっくりでしょう。じゃあ頭おかしくなった方がいいの？ちょっと。
で、やめてよ。全然好きな勝手に、好き勝手に全然 OK ですよ。早く火届けろよ。あった。もちろんYouTube 検索欄に絆 TV と、カタカナの絆で、はい、車わなきゃ。ダメだ、こりゃ、検索する気ゼロだな。じゃあ、なんて言うかなんでよ。はい。おめでとう。やったこと。おめでとう。イェーイ。イエーイ。よし、次はわしが賛成するぞ。はい、どうも。どうも、誰です。あ、どうも、絆です。よろしくお願いします。YouTuber の絆です。それガチ？録画してる。これ録画してるのは生放送でガチですよ、これは。絆 TV のチャンネルですね。名前を見せてね。あ、名前ね。名前は絆でしょう。あ、何も出てないか。絆。そこにじゃあ、とりあえず、見るわ。あ、見てくれます？なんかありがとうございます。できたらチャンネル登録もお願いしてほしいな。チャンネル登録とかした方がいいんだよね。そりゃそうでしょうね。嬉しいもん、こっちは。絆 TV ですので、できたらね、わかった。場合によっては違うけど。場合によってはやらないかもしれないって。まあそれは任せるけど、うん。まあ。もう、この人だよね。この人だよね。なんかプログラマリオを発見したけどね。まあいいやろ。マリオの話か。よいしょ。5人によってダメ作らなかったらダメって言ってあ、そっか。よし。真後ろかよ。真後ろだ。やられるぞ、わし。あ、おめでとう。やりますありね。がとう、ブーツありがとう。ダイヤブーツありがとうね。何？ブーツありがとうね。ブーツ？ダイヤブーツありがとうね。いや、僕持ってないんだわ、何も。頑張って、このマリオやばい。よいしょ。違うか。よいしょい。よいしょい。こんなとこに矢が。宝箱発見。お、マジか。あ、さすがっす。
TNT 買えばよかったよね。え何うっかり買えばよかったのに。忘れとったの。使おう思ったらやられてたの。オッケー。そう、使おうかなって言って使う寸前にやられたってこと？そしたら使えないでしょ？ていうか今何人が見てるのか知らんけど。これ何人見てるかわからん。正直言って投稿してるんですかけど。正直言ってチャンネル登録者数が26名なんで、正直言って人気がない YouTuber なんです。あ、OK。カタカナの絆で普通に TV です。お、あそこ。あそこに宝箱か。間違えた。はい。おい、あげたいものある。いや、僕、絆 TV って名前じゃないんだけど。絆 TV って名前言っちゃうけど。ありがとうね。やられた。いや、絆 TV っていうのはあくまでチャンネル名であって、僕自身の名前が絆なんですよ。はい。そう、絆 TV の絆ですって言わなきゃいけんけど、絆 TV の絆ですって言わなきゃいかんけどさ、それはそれで。ちなみにメインリースはマインクラフト P バージョンなんだわね。要はスマホバージョンのマイクラね。今宝石集めやってますんで、あと1日でパート4が出ます。まあ10時ぐらいには見れますよって思ってください。これ装備、ダイヤ装備の人は仲間。今ダイヤ装備してる人。マリオが敵だね。マリオが敵？マリオが敵ね。スキンがマリオの人が敵ってこと。スキンがマリオの人が敵ってことね。おお、やばい、誰だ？やべえ。後ろにも、やっぱりな。殺されたんでしょ？手が変わった気がする。
僕は大丈夫っすよ。なんか変なやついるんだけど。これはいらん。強いもん。あ、間違えた。間違えたよ。そっか。同盟が、でも、手くれ見てほしいな。今回のライブ配信は誰もジョイチャットやってくれんな。今回のライブチャットはもう、今回のライブのジョイチャットは誰も記載してこないからさ、そこまで人気悪いんですよ、僕の。誰も出ないの？え？うわ、殺されたー。マジか。さあ、どこにおる？くそ！やりやがるな。わしが許さん。ドグラマリオ！ニンテンドーの意味やマリオはとはしかしマリオスティーブン待って、普通にスティーブがこの中でマリオの中になってる。くそ、マリオの勝ちか。つえ、なかったな。ほんと強えよな。くそマジかえ。このままにしとくマリオは。うん、そうしようかね。とりあえずマリオ以外ボイスできないやつは過ごしてこう。いいよね、VC で話し合ってやるの面白いもんな。それは僕も思ってますよ。というか僕自身も VC がメインだからさ。来たの？そのタップで来たの？何？ああ、ゲーム買ったの？うん。なんで言ってんの？まあいいや。なんでもないや、もう。まあ、もともとのメインは僕は、ボイスチャット機能好きなんで。まあいいけどな。よーし、いくで。7、6、5、4、3、2、1。よし、いくで。1秒遅れてきてんだよな。え？とりあえず1個テストして。よし。マリオやればいいね。ちょっと待って。Heute bin ich auf einem Geburtstag. いつか。ちょっと待って、まさかの外国の人が来ましたぞ。まさかの外国の、よいしょ。
ムスキン。よいしょ。カスタムスキンはいいやって。よいしょ。お、誰か来たぞ、誰か来たぞ。くそ、誰だ。あれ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 。よいしょ。待ってくれ。あ、こいつ許せんな。このペンギンみたいなやつ。ほら。おい。ほら。いじめちゃダメでしょ。あ、いじめられた。よいしょ。マリオが来たぞ、マリオが。やばい。マリオ。やべえ、マリオ強えぞ。やられた。あいつノーダメージだぞ、あいつ。俺に対して。許さんな。あれなんか間違えたか。まあいいや。よいしょ。よし。ちょっと安心した。マリオが上に行ったから。よし。マリオでやってきたか。お、いいのあるな。さて、どういうタイミングで使うから。何が使うの？透明化のポーション。言っちゃったな。透明化のポーションって。よし。とりあえずこいつ食って。あ、ほんと。で、もし僕のチャンネルを見てくれた人、見てくれたら、フレンドの人にもちょっと伝えてほしいんだわね。僕キズナさんは YouTuber だよ。キズナ TV の検索したらその動画アップしてるから見てねって。チャンネル登録が増えてもたまに減る時もあるからさ、困るんだわね、こっちも。ありがとう。慶三くんか。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。どうも。浜田ですか。ゴールデンになったものもこれでってものは痛い。
チキショー。さすがマリオだ。なんか、チャンネル登録、登録者は目標ってどのくらいですか？とりあえずね、利益を有効にするために、目標はとりあえず1000人。そう、1000人。で、なんで1000人かというと、利益化を有効にしたいから、1000人。そう、YouTube の利益の有効っていうのは、ちょっと欠点があって、欠点っていうか、これをやったら、有効になるよっていうのがあって、で、それを果たすためには、登録者数が1000人と、総再生数が4000時間以上。その理由でチャンネル登録してほしいっていうのは、そういうこと。うん。とりあえず目的はもう、そう、利益化を有効にしたい。それだけなんだわ。とりあえずは。で、利益化、お願いします。その利益を有効した後からもうそこからスタートなんだけど、こっちも。ちなみに利益を有効にしても、1ヶ月で多分おそらく8万回以上。それぐらい再生しない限りは、銀行で振り込まれることはできないからさ。まあ、要は8000円以上、8000円以下だったら振り込むことはできないっていう形でのケースなんだけど、YouTuber って。まあ一応僕は仕事しながら一応やってる。一応僕仕事しながらやってるんだけど、YouTuber。そうしないと。フォースナイト、僕PS4 持ってないんだわ、実は。フォートナイトってやってるんですか？やったことないんです。じゃあ、フォースナイトやった方がいいかな？フォートナイト人気ですね。やった方がいいんじゃないですか？そうだね。ぜひやってみようかなと思ってるんだけど、どういうゲームなのかっていうのはさっぱりわかんねえんだから、僕初心者です、お願いしますって言うから、ところがわかりますよ。調べればわかるんだけど、まずそのゲーム自体が持ってないからさ、フォースナイトっていうゲーム。まあ一応いずれそれを生配信でもやってみようかなっていうのもありますね。フォースナイトで。うん。そして毎回それを、そう、マインクラフトはもう普通の動画アップで、生配信はもうフォースナイトにしようかなと思ってますんで。やっぱサバイバル生活の動画とかをこのくらい。いや、僕ね、サバイバル生活の動画じゃなくて、まあ実際のところサバイバルだけど、とりあえず宝石集めっていう動画やってるんで、一応それ毎週日曜日やってるから、で、収録場所はもちろん自分の車で収録してるんで、はい。そうだ。そう、自分車持ってる。じゃあ僕も、僕と同じスティーブンですか？前マリオ試験とか、まだ話せんか。
MST に変えましたよ。ああ、スティーブンね。なんか知ってますよね。何がん F7。F7? はい。F7 とは何？ F7 バンパイアっていう YouTuber なんですよ。その YouTuber なんか。ああ、知らないな。ミニゲームで倒したりする。あ、本当に？それでなんかすごい再生が伸びてて。へえ。こっち全然飲めずに困ってるところある。ですよ、マイクラ界では。あと、まあいいんですけど。ありがとう。Wii U では、ちょっとフレンドにはなりません。Wii U？ フォートナイトもなれるんですよ。あ、Wii U でも、フォーナイト、フォースナイト。Wii U 版でもフォースナイトある。Wii U 版はない。フォースナイトってさ、PS4 のみしかないことない？いや、PC とか、そんなことありますよ。あ、スマホあるの？はい。プレイステーションビータに、プレイステーション 4？ ただ、プレイステーションビータ版だったらさ、画像悪くなっちゃうからさ、ビータ TV 持ってねえから。スイッチは持ってるんですか？スイッチはあるよ。スイッチはあるよ。じゃあ、ちょっとなんか、カクカクになってたりするかもしれないけど。全然。いきますよ。ああ。なるほどね。じゃあいずれは自分でどっちにしてもフォーナイトやろうかなと思ってるんだったら、やっぱ、まずPS4 をやろうかなと思ってる。PS4 バージョンでやろうかなと思ってるから、まずPS4 を買わなきゃいかんのだよね。それで、やる気になったら、うん。なんかね、フォートナイト内での名前、できれば公開してほしいですよ。ああ、はいはいはい。フォートナイトの公開ね。そしたら、フレンド申請で見てください、これ。ああ。すごいことになってますよ、今。あ、ほんと？僕見て。背の通ってます。これ面白いわ。ちょっと再生数がどのぐらい伸びてるかちょっと見てみようかな。結局一人しか見てねえじゃん。くそ。結局1名しか見てねえぞ。たく人気のない YouTuber だな、わしは。お、トーテムが来ましたぞ。ミニゲーム内だと、ええ。なんか頭
音楽がうるさすぎ。じゃあ次の生配信はフォースナイトにしようかな。これから。じゃあ、お願いします。そっか、フォースナイト有名なんだな。どっちが有名？おお、なんだ。グラシェフとフォースナイトどっちが人気かな？グラセフと、フォースナイト。どっちが人気かな？フォースナイトの方が人気？フォースナイトも、はい。よーし。上手くなってきたりすると、なんか課金しないといけないやつだけど、なんかフォートバイトってやつの場所とか公開するっていうのもありかもね。はぁ。隠された場所みたいなのを公開するとなんか結構再生数上がりと思いますよ。あ、本当に？やべ、危なく死ぬともしなんだ、自分的に動画がいけないところがあったら、ちょっと注意としてちょっとコメントに気にしてもらえればさ、あ、自分ここがいけねえんだなっていうのを気づくからさ、ちょっと僕の動画を、見て悪いところだったらもうコメント打っちゃってください、本当に。もうそれに応じて僕も直しますんで。はい、わかりました。本当そういう人がおるとすげえ助かるんだわね。何がいけねえんだろうって思いながら、たまにチャンネル登録者数1名減ったりとか2名減ったりとかってそういうのがあってさ、何がいけねえんだろうなとずっと思ったんだって。なんか非属性の大英金2個目。まあ、ホースナイトってどういうゲームがっていうのは、ちょっと仕事の休憩の時にも調べながらやりますし、休みの時でもちょっとどうするかっていうのも計画しながらどういうゲームかっていうのを調べながらやりますから。まあ、できたら、まず最初にチャンネル、死のトーテムだぞ。わしはずっと通っても、ああ、ほんと。ボイスチャット機能で鬱陶しいと言って。はい？てか、コメントにボイスチャット機能で鬱陶しいっていうのはあるんですか？あ、ごめん、コメントでボイスチャット機能で鬱陶しいとかそういうことじゃなくて、音楽流れることあるじゃん、このゲームで。で、音楽流れた時って、ボイスチャットしてる時になかなか聞き取れないところがあるじゃん。それで言うと BGM がカットできますよ。あ、そっか。
BGM だけカットして、あ、なんだ、そういうことできるんだ。遊び方を。だから、遊び方オプションで、設定、オーディオっていうところを選べば、BGM っていうもんで、それ見ればいい。はあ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 。もうこれゼロにするよ。はい。なるほど。これであれか。ありがとうございます。僕もゼロにしてますよ。はい？僕もゼロにしてますよ。なるほどね。そうだ。なんかうるせえな、なんか音楽うるせえなと思ったら、そういうことか。元に戻す。今度普通に会うじゃねえ。フォートナイトやったら、なんか。青さん？はい。はいはい。ピザさん、はい。フォートナイトやったら、はい。こっちも、なんか、青さんのこと、ピザさんちょっと、ピザさんのことサポート、クリエイターサポートって、できるんですよ。クリエイターサポートってなんか、そうすると、こっち何かアイテムショップとかで何かを買ったときに、はいはい。そのクリエイターサポートしてる人に役に立つっていう。はあ。すげえな。そういう機能があるので、はいはい。フォートナイトやって視聴者も増えたら、はい。いっぱいギフトが届いたりします。すると思いますよ。ほんと？普通だったら課金する手に入らないアイテム、手に入らないはい。自分とかが手に入ったりとか。はあ、すごいね。そういうのがあるからいいと思いますよ、フォートナイトは。じゃあ、これからも生配信やるときは、フォートナイトでもやろうかなと思ってますんで。もうほんと、初心からスタートのつもりでやるんで。もちろんなんだお手さん。もちろんPS4 を購入して、で、そのフォーナイトっていうソフトも買って、で、やっていこうかなと思ってるんで。ちなみに無料ですよ。ダウンロードするってもの？無料ってことはダウンロードってことやね。はい。だけど、なんか、はい。PS 版みたいなのもありますよ。なんか、パッケージに入ってて、フリーズバックっていうなんか、他の追加コンテンツ入ってるってやつとかも。それもおすすめです。それでも含めて無料ってこと？いや、それは無料ではないけど。それは無料じゃないか。1000円ぐらいになってたけど、それに店で売ってる。はい。それには、フォートナイトの、多分だけど、フォートナイトのカセットと、はい。フォートナイトの、なんか、はい。追加コンテンツが入ってるっていう。はあ。迷うな。簡単に落とせた。そっか、フォートナイトは有名か。もうぜひ買いに行かなきゃいかんな。ゲオに走って行って。一応、プレイステーションビータ版を持って、プレイステーションビータ版はもう絆ユータ0825にして、で、PS4 バージョンはもう絆0825にしようかって思ってるから、
際なんか日本語でもできるんで。ああ、本当に。あ、そっか、もともと海外のゲームか、あれ。まあ、それ日本語版も出すでしょうね。ああとなんかスイッチにはないけど、あ、うん。じゃあ僕、この、っていうものがあって、もの、ちょっと今は課金型だけど、あいいものですよ。あ、もっと人が少ないんで。あ、そっか。好きな死ぬマジで死ぬ。やばい、やって死ぬよ。フォーナイトやってる人、地蔵くんかな？地蔵くん？僕もやりますよ。あ、やります？はい。フォートナイトの名前ではちょっと違いますけどね。ああ、そうかそうか。僕初めてやるからね、ほんと。まあ、3位勝つだけのは変わんないけど。まあ、そう、新社ら辺だと、やっぱりチームランブルっていう、2つのチームに分かれてるモードがおすすめですかね。あ、そういうのあるんだ。しかも、はい。なんか敵が、はいはい。敵に、はい。得点の、はい。まあ、いいけど、はい。いつも50人いるから、意外と、味方に、はい。その場を任せるのもよしって感じだし、はあ。いろいろ、初心者にはいいやつですよ。僕もまだ初心者だったら初心者だけど、あ、そういうことね。下手くそだし。僕はもう本当に初見プレイみたいなもんだから、本当に初めてやるから。よりによって、ジョイコンで壊れてるし。あ、そうなの？あ、もしかして PS4 版でやってるってこと？勝手に下向いてる、勝手に左向いてる。ジョイコンって言ったらもうしかないでしょう。ジョイコンと言ったら、スイッチか。あ、スイッチでもあるの？はい。スイッチのフォーナイトあるんだね。あ、じゃあ、スイッチ版でやってみようかな。やばい、死ぬから。そしてゲージも持たん。あ、死んだ。きついなーって。いや、このチーミングほんときつい。ほんと。あ、これだ。よし、オッケこのエンダーマンとのゾンビくんも、ほんとにさ、すごすぎるんだよ。邪魔だ。落ちた。もう18時、6時になったらすぐ抜けますんで、ちょっと、マッロが生配信やってる途中だから。うん。6時になったら6時になったら抜けますね。まあほんといろいろありがとうね。ほんと。もし、プレイステーション4持ってないか。PS4 は。持ってないよな。そうか、スイッチでやってるってことだよね。はい。そうか、スイッチでフォーナイトあるのか。
スイッチはテレビにつなげてるからあれなんだよな。つなげててもいつできるから。ああ。やめろー。こんなクソエンダーマン。エンダーマンスキンがあれってことね。スキンがエンダーマンみたいなやつね。エンダーマン見てるからエンダーマンに使うなんだっけ。あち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 。なんだこいつ。なんだこいつ。3人称いいですね。あ、ダメだ。使うのうっかり忘れとった。殺されるぜ。これは無理だ。終わった。なんじゃこのテストは。だけど俺の勝ち。危ね。相手もキルしてた。もうすぐで6時になるんで、このワールド抜きますね。じゃあ、やめますか？もう6時になるんで、もうこのワールド抜きますんで。もうぜひチャンネル登録もしてくれれば助かりますね。ではここで私は失礼しますわ。いろいろありがとうございました。はい、バイバイ。いやー、YouTuber で詳しい人がおるなんてすげえ助かりましたわ。んでもうこっからなんですけど、スイッチ版で動画投稿、収録して、それを配信してやろうかなと思ってます。フォーナイトも実はスイッチ版もあるって話聞きましたんで、それで生配信やっていこうかなと思っております。まあ、マインクラフトでまた普通に宝石集めをちょくちょくやるんだけど、まあ、フォーナイトはフォーナイトで、そちらの方をやってきますんで、まあ、生配信はそちらの方でお送りします。皆様、ご視聴ありがとうございました。また次回の生放送はもう、フォーナイトでお送りしますんで、皆様よろしくお願いします。バーイ。